さあ、変えました。単線に変えました。ちょっとだけ音出しましたけど、やばいですよ。これやばい。バキバキですね。カレッカレですよ。相性いいですね。結構ローがやっぱ削れるから、リアだとちょっとローが物足りなくなるかもしれない。フロントはまあすごいちょうどいい。なのでリアは別の単線を使うとかもあるかもしれないですね。めちゃめちゃ反応がいいんで単線いいです。で、ボリューム絞った時はすごい。なかったです。もう2、3段階、2段階ぐらいかなって思って感じでしたけど、ほら、もうギリギリ消えるとこまで音が出てるんですよ。これすごいですね。ピックアップの性能とか言いますけどね、これ、単線というか、配線材がどんだけその弱い信号を殺してたかですね、これ。ニュアンスめちゃめちゃ出てますね、これ。
どうなりますか？ちょっと絞ってますね。全体で。半分とか絞って。
全開ですね。絞ったぐらいがちょうどよかったりしますね。バランス変えます。どんなところでも使えちゃうんだろう。とにかく反応が早いんで気持ちいいですね。以上、配線材を単線に変えました。いいです。課題がです。これ母体もいいです。めっちゃなりますね。ありがとうございました。よろしくお願いします。